どうもこんにちは、アンティークテーブルウェアの瀬野です。今日はですね、ドーム兄弟のいろんな作品を紹介していきますね。それでは早速やってまいりましょう。今ですね、左奥に映っているのがトランペットチューリップっていう花が描かれている花瓶になります。で、左の手前と後ろの真ん中がフランスのバラが描かれているんですよね。あのピンクの花ですね。で、その隣が紫のがスミレが描かれている水差しになります。で、その隣の長いの下がピンクで上が黄色い花瓶なんですけども、こちらがアザミが描かれてるんですね。で、上に取っ手があるんですけども、こちらアップリケって言って上級ラインにだけ取り付けられる技法というふうになっております。で、その隣の水色の横広いのが、こちらがクローバーモンの花瓶なんですね。縁のところに金彩が入っててとても可愛らしいですよね。で、手前のこの下がピンクで真ん中黄色で上に水色の花が咲いてるんですけども、これもアザミの花ですね。で、今こっちに映ってるのがエミール・ガレのカボションのフラスコということになっております。まあ香水瓶ということですね。じゃあ下の段に行きましょうかね。今こちらに映ってる下が黄緑で上がオレンジの作品がシクラメンの花が描かれております。で、こちらですね、水色のもの、こちらですね、白鳥が描かれてるんですね。なかなかこれ見たことある方あんまりいないんじゃないかなっていうふうに思うんですけども、もともと作られた数が少ないんですよね。ですので、まあ非常に希少性の高い作品なんですけども、もう本当に可愛らしくてですね、今にも動き出しそうな感じがしていただけるのかなというふうに思いますね。で、こちらがですね、ドーム兄弟のブラックベリーの上にカタツムリになっております。こちらもですね、高級ラインでカタツムリを上からつけてるんですよね。もう本当にカタツムリがいるかのような、そんな作品に仕上がっております。で、こちらの作品なんですけども、こちらがですね、蘭の花が描かれている器になっております。こちらもですね、アップリケがついてるんで、やはり高級ラインなんですよね。で、こっちがですね、クジャクっていう作品なんですけども、クジャクの羽のような模様が入っております。こちらがですね、フクシアの花の小物入れっていうかボンボニエールになってるんですけども、やっぱりこういったのって女性の方はね、すごく好きなんじゃないかなというふうに思いますね。こちらの紫の花なんですけども、こちらがリンドウの花が描かれている花瓶になっております。では下の段に行きましょうかね。こちらがですね、皆さん知ってると思うんですけども、冬景色になります。左この細長いの、こちらはミニチュアールで高さ5センチくらいなんですよね。で、こちらが今映ってるこれなんですけども、これ普通の花瓶みたいに見えるんですけども、これ実は灰皿なんですね。ちょっと上から見たら分かりやすいんですけども、ちょっと取り忘れたんで後で入れときますね、概要欄に。で、これがですね、あのいつも通りの普通の花瓶ということになっております。このグラデーションが綺麗ですよね。雪が下にあって、上に冬景色があって、で、今この緑のやつが夏景色ですね。で、これがですね、人長毛っていうお花が描かれている水差しになっております。そしてこのオレンジっぽい花瓶、これがですね、ドーム兄弟の秋の風景ということになりますね。で、その隣にあるのが、もうちょっと映るんですけども、こちらがですね、カボションっていう技法を使ってて、赤いところと黄色いところガラスが見えると思うんですけども、あれっていうのは虫と花の真ん中の中心の部分がカボションって言って、突起物のガラスがつけられてるんですね、後から。まあこういった感じですね、いろんな作品がありますよということですね。で、今こっちに映ってるのが、両側がドーム兄弟で、真ん中がエミール柄のグラジオストっていう花の花瓶になっております。こちらがですね、ドーム兄弟なんですけども、さっきと一緒のカボションっていう技法が使ってるんですよね。花の真ん中の中央の部分をこういった感じですね、色がついたガラスを埋め込むことによって、より立体的に表現しているということですよね。で、これがですね、みんな好きなカンパネラっていう紫の花なんですね。こちらもですね、スミレと同等にですね、かなり女性の方に人気のあるデザインなんですよね。まあ本当に見ているだけで可愛い作品ですよね。これらがですね、だいたい高さ50センチぐらいになっております。で、今映っているのが、こちらがヤグルマギクの花なんですね。こちらもですね、女性の方にすごく人気なんですけども、結構これでかいんですよね。長さ的には18センチくらいあるんですけども、こういった感じですね、ヤグルマギクが風に揺られているところ、もう本当そういったものを感じさせてくれる素晴らしい作品なんですよね、これが。で、こっちがですね、タンブラーになります。左側のがオレンジジュール、右側のがフクシアで、真ん中にあるのが何の花かは分かんないです。では下に行きましょうかね。
でこちらがですねエミール柄のスフレの技法が使われているブドウの花瓶ですね。でこの隣がミューラー兄弟の藤の花のライトになっております。ちなみに土台はマジョレルという工芸家が作っております。でこれはさっきもご覧になったと思うんですけども陣頂芸ですね。でこっちがですねまた新しいんですけども、こちらが大根の花が描かれております。これもねすごく可愛らしいんですね、色合いが。でこれは宿り木ですね、宿り木のタンブラーということになっております。そしてこの下のがですねまたいいんですよね。こちら水仙の花の花瓶になってるんですけども、土台があるんですね、ブロンズの。これがねやっぱいいなというふうに僕は思いますね。はい、今こっちに映ってるのがこれがですねエミール・ガレの初期作品になっております。何の花が入ってるのかわかんないんですけどね。でこちらがですねさっきもご覧いただいたと思うんですけども、ドーム兄弟のカボションの技法が使われた皿になります。でこちらもですね先ほどボンボニエールと同じ花でフクシアの花が描かれています。やっぱ紫と白の構図ってこのコントラストがいいんですよね。こちらがワルターの灰皿になります。でこちらもあのドーム兄弟のカボションという技法が使われた皿ですね。で左側にある緑の花瓶がこちらがドーム兄弟の雨っていう作品で、右側にあるのがルソーの雲っていう作品になっております。